砂川です。そしてはい、エライバロリです。バロリさん家に遊びに来てるわけでございますけど、今日やることが、はい、お絵描き。ポケモン名を絵を描く人が見て10秒で描いてそれを当ててもらうと。はいはいはい、これを交互にやりましょう。はい、まあ、これ色が使えないってのがね。あ、そうですね、白黒なんでね。はいはいはい、はい、じゃあ1問目はこちらです。スタート。うお、待って、なんかね、粉がついてあ、むずい、待って、これ4、3、待って、これだったっけ、1、これだったっけ。はい、文芸。おお、すごい、正解。うまい、うまい、うまい、正解。メスの方ね、メスの方、ね、あ、ピンク色の。え、これうまくない、さすがにうまいわ。さすがにこれ分からんと思って、すごいうまいわ、これ。よし、はい、じゃあ2問目いきます。こちらです。うお、待って、このだけスコー、待って、なんだこれ、はい、これ、あー、雰囲気はうまいけどな、ヤドキング。おお、すごい、正解です。すげえ、絵がうまい、さすがに絵がうまい、これ全然ヤドキングじゃなくて。いやいや、違う、ヤドキング、ヤドキング、いや、うまい、うまい、めっちゃ特徴と読み取り能力すごい。いや、多分ね、違う、こっちが多分うまいよ、ガチで。そうか、うん、俺多分ヤドキングって言われたらそんな書けないと思う。3問目こちらです。ピッ、うおー、待って、それは書いたことないな。4、3、2、1。あー、分からんのきたな。あー、読み取ってください。ガチで分からんのきた、これ。今までのやつはいけてたけど。ゴリランダ。おお、すげえ。いや、違う違う、これね、なんかこうでしょ。そうそうそう、ゴリランダゲームなんかこうなってんだけど、うん、なんかそれっぽいな。太鼓があって。すげえ。めっちゃこれ一番難しかった。難しかった。顔とか全然ないのに。難しかったね、これ。次はこちらです。はい、ああ、なるほど、なるほど。はい。マジで分からんできた。ボーマンだ。あー、残念。いや、なんかこれが羽っぽく見えたんだよね。あー、そっか、ボーマンだじゃないか。なんか分かりました、これ。え、なになになに、これなんか分かりました。いや、それもなんか分かりました。これ何って言われてさ、なんかこれが特徴的ですみたいに言われると、それがないかも。めちゃめちゃ特徴的、これ。え、なに、このちょんまげみたいなやつってこと。いやー、これ顔っすね。ここが顔なん？顔っす。あ、余計わからんかった。これダイヤモンドなんですよ。あ、リアルがリアルだし。あ、頭がこう。いや、これわからん。そもそもなんかその、俺も思ってここが顔だと思ったからさ。あ、なるほどなるほど。ずれてた、認識が。次はこちらです。ほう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 。下手くそ。2、1。はい、はい、ペラップ。おお、うまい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 。これはもう頭の凄いでね。わかるわかるわかる。顔ひどいけどね。すごい特徴。いや、でもちゃんと特徴取れるのうまいね。そのペラップとかヤドキングとか。ここに命かけないといけないから。じゃあ第1問こちらです。5、4、3、2、1。ゼロ。なんだこれ。終わった。でもね、でもね、ぬめぬめしててね、終わったね、なんか。待って、なんだこれ。終わった、もう終わった。え、鳥とどん。残念。あー、でも当てたいな。当てたい。あ、ちょっと待って、じゃあ1個だけいいわ。ぬめぬめではない。あ、ぬめぬめじゃない。あ、鳥とどん近いといえば近いかもしれない。ラグラージ。いやー、いや、違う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 、お、近い。近い、めっちゃ近い。性能が近い。対戦の性能が近い。かばんの。あー、確かにこれ出てきてる感じで。あー、ちょっと出し、なるほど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 。なるほど、なるほど。出し本だったわ。次は、はい、こちらです。5、4、3、2、
通れ通れ3秒ぐらいテンパってない通れ通れ通れこれ爆風よっしゃよっしゃ10秒しかない、最後の3秒ぐらい。いや、もう最初ここまで7秒で書いて、やべ、あと何足そう。念じてるだけじゃん。もう通すもんね。この勢いで分かりましたよ、全然。すごいすごい。はい、じゃあお次はこちらです。これもうこれでいけるだろ。5、4、3、2、1。はい、はい、積んで積んで。おお、特徴的なポケモンだから。特徴捉えたのね。よしよしよし。はい、じゃあお次は、はい、こちらです。5、4、3、2、1。はい、これどれ、何これ、通ってくれこれ、なんだこれ、なんだこれ、時間なかった、無理や、何か書こうとった。いやもうちょっと綺麗に書けたな。でもこの辺はねめっちゃねカラマネロっぽいですけど、なんだこれ。でもこれもねさっきのダイヤモンドっぽいです。お、いい線いってるわ。あ、待って、あ、ディアンシー、あー、あ、メルシー、メルシー、てかそのね、ここがダイヤモンドっぽく線いってるってのはもう合ってる、うん、そこまでは合ってる。これがその宝石を表してるってのは合ってる、何かしらの。リアルだじゃないですか。これひどいっすか。俺結構いけたと思ってきます。ダイヤモンド、ゲラティンだと思うね。じゃあ、あのヒント言っとくのは伝説じゃなくて普通の一般ポケモン、うん、あ、スターミー、あー、ちょっと宝石っぽい。スターミーだったら俺多分もうちょっと星にしてたな。ディアンシー近いな。宝石、あー分かった、これは当てられたのはメガヤミラミね。あー違う、メガはいらない。メガヤミラミ、正解です、正解です。メガ、いや、てか普通のヤミラミが分からなくて、これ書くしかないかと思うよ。メガメだから、普通。ほら、難かったな。じゃあラストはこちらです。あー分からん、マジでマジで分からん。5、4、3、2、1。はい。あ、わかるよ。え、いけるこれ。わかるけど、いやわかるけど、3択なんですよ。ちなみに3択ない。でも当てていい。あ、まあ、とりあえずいいよ。キングドラ。おお。3択なの。よし、タッツヨシイドのキングドラ。あ、そこの3択か。あ、なるほどなるほど。いや、口が完全にもうあれだったんで、タッツ系統だったんで。結構いけたね。おお、いきましたね。5分の3いきましたね。はい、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 冒頭取ったね、冒頭。あ、確かに冒頭で。